で、聞いて、失神するほどうまい牡蠣とホタテを食べたよ。このプリプリ見てよ、たまんねえ。ここは海の町大島、海鮮食べたらもう取りこ。牡蠣焼きっていっぱい食べなきゃいけないイメージあるけど、一個からでもテイクアウトできるから安心してね。身も大きくて食べ応え抜群、トロトロというより少し歯応えがあってプリプリのバランス取れた感じ。ホタテは超肉厚で口いっぱいの大満足。焼いてくれるお姉さんがノリ良すぎてずっと爆笑だった。お店の名前がゴールドスマイルってだけあるわ。そんなお姉さんから一言もらったよ。大島に来たなら絶対この牡蠣食べてね。ね、聞いて、最高級の定食フカヒレ釜飯を食べてきたよ。人生一度は丸ごと食べてみたいフカヒレをここではリーズナブルに食べられるので教えちゃいます。町で採れた新鮮なお刺身や茶碗蒸しがセットになったフカヒレ釜飯は至極の味わい。店員さんも品があって、これは一生の体験。セットの値段はなんと1600円。極上の時間、最後はデザートでハイ天国。詳細はコメント欄で。ね、聞いて、丸ごと贅沢フカヒレラーメンを食べてきました。ここはサメの水揚げ量で日本一を誇る町、なんと8割も一番中にある店で、これは間違いないやつ。本日のすめはこちら。お父さんが丁寧にさばいてくれる海鮮丼もやっぱり美味しそうだな。でもここに来たらフカヒレだよね。超高級品なのでいつもより緊張組。なんと神々しい、丸ごとなんて初体験。コラーゲンたっぷりでみんなお肌プリプリだよ。スープは若干とろみがあるけどしつこくない塩梅。味変したらハイ天国。ただ一人でフカヒレはちょっと多いから分け合った方がいいかもね。詳細はコメント欄で。ね、聞いて、何が出るかはお楽しみ。本日の漬け丼、このお魚は何でしょうか。いろんなお店が集まる楽しい横丁、鶴亀食堂だってなんとも縁起がいい。さすが港町の店、大量幕があってテンション上がる。本日の漬け丼はカツオだったよ。目の前で丁寧に持ってくれるからよだれ止まんないよね。仕上げに大葉を乗せて出来上がり。近くの港で採れたばかり、超新鮮だから臭みが全くない。ご飯にも若干甘みがあって食欲そそる工夫。食べ終わった後に行ってらっしゃいで送ってくれて嬉しかった。詳細はコメント欄へ。大島はね、綺麗なとこだから、海を見ながら美味しいものでも食べに来てください。